いやいやいや、全然おかしくないよ。小野さん、ごめん、お帰りください。お帰りなさい。待ってましたよ。待ってました。しっかり戻ってました。美味しかったですけど、以前はならなかったじゃん。だいぶ内調子は全然。うんちは休みしないと。お邪魔。お邪魔します。ドリンクコーチになります。はい。簡単15で。お世話になります。とりあえずでも、いよいよ。まずは引退お疲れ様だね。そうですね。本当に。はい。ありがとう。握手はダメ。握手ダメな。俺たちの J リーグスタイル。いいよ、もう。いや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 。師匠。いやいや、こちら側に入ってたわけね。はい。雨か。おい、やらば。おい。おい、よくない。ここダメや。社会人っぽい。なんかストライクまずかったから。ちょっとチャラいね。チャラいね。チャラいね。キノブリ、キノブリ。大丈夫、ヨーゲマン。グーフンステン、コーチ。ローニー、ゼーゼー、ハビスン、アレス、アレスゲー、ヘッド、ムーゲー、ワルテダ、シンゼン。うん。あの、もう聞いてたし、あの、ま、来るの待ってたよ。ゼル、グテン、シャイノ、フォン、グーフ、ヨーマサン。まあもう、あの、クラブがね、本当に私はいい判断をしたと思うし、あの、横にとってもすごいね、あの、いい機会だと思うから。まあでもね、まあ、札幌離れる時も言ったけども、あの常にもう我々のファミリーだって話した通りだろ。おい、ゆうこさん、これ今誰かと思って話しかけられる、ずっと。だから握手ダメだっつって。大丈夫だからね。あ、行った。どこ？ゆうさん、まずワイドっす。あ、ワイドね。ありがとう。埼玉から。埼玉から。千葉です。もう調子、絶好調です。絶好調。はい。でも2ヶ月ちょっとニートしてたので、コミュニケーションもちょっと問題抱えてるかもで。アカデミーやる上で大事問題だと。一番大事ですよ。大事だね。はい。もう大丈夫です。大丈夫です。大丈夫。ね、こうやってまた戻ってきたこの気持ちっていうのはちょっと聞かせてもらえないかなと。自分病気になってから、コンサドーレがいろいろやってくれてたりとかしてたので、そういうチームに何か恩返しできるのかなと。恩返しの一つはこれだ。まずは。まずは。はい。これからちょっと勉強して、頑張りたいです。いや、もうぜひ。なんかこれ何買ったの？はい、買いました。これ、またか。ね。すごいね。なんかこういろんな人に教えてもらって、これ勉強して、で分かんないとことか、なんかもっと分厚いテキストとかあるんですよ。それ見てやったらいいんじゃないって言われて。なんでさ、フィジカルコーチを目指そうと思ったの？自分結構筋トレとか好きだったんですよ。あ、好きだったね。はい。現役時代やってた。はい。結構、で下半身しかやってなくて、うん、でなんかどうやったら効率的にできるんだろうとかちょっと勉強したいな。それを子供たち、はい、あとサッカーに関わっていたいな。素晴らしい回答です。これ YouTube 流れるから。あ、そうなんですか。それやばいやつですね。いや、やばくはないです。大丈夫。いや、楽しみですね。で、二郎がもう早くしろ。北原二郎。いや、そんなのないですよ。僕後ろにプレッシャーすごかった今。はい、もうね、そろそろ今日ユース時間が昼からなんで行かなきゃいけないんですけど、でも時間ちょっとやっぱアカデミーとかだったらひげ剃った方がいいですか？いや、大丈夫じゃない？大丈夫ですか？俺はこっち側だからさ、剃ったけど、これも取っといたらいいよ。あとでも髪もしっかり黒く染めようと思ってます。それは黒くしたらいいかもしれない。ちょっと中学生欲しいよね今回。俺もさ、アカデミー結構絡んでいくから、はい、何かあったらぜひ。何やんの。じゃあね、もう、まあ、横の活躍を札幌からも応援してくれてる人はいたと思うんだけど、そのファンサポーターに向けて一言お願いします。そうですね。今病気になってからですよね。
そうですね、はい、まあ、横断幕をはじめ、募金とか、まあ、いろいろ、病気になった時に復帰しようしたいっていう心の支えになりました。その際はありがとうございました。またこうして札幌に戻ってこられて嬉しいです。コンサドーレのためにこれから一生懸命頑張りたいと思います。よろしくお願いします。よろしくお願いします。まあ、フィジカルコーチっていう肩書きで取ってもらったんですけど、まあ、今日はしっかりボール拾いで終わりました。よろしくお願いします。嘘でしょ。 OK、 釣り立ちだよな。はい、はい、やろうはおかしい、なんやってそれは。切り替えろ、後ろ切り替えろ。